国立交通大学は新築市東区大学路線1号に本部を置く台湾の国立大学である。1958年に設置された大学の略称は広大んくちゅ。前身は1896年に上海で創立された南洋工学まで遡ることができ、戦前は中国での工学系高等教育の機関大学としての地位を占めていた。 国境内戦により閉鎖、分割されたが、1958年に台湾省新築市にて復興された。現在は8学院、20学系、25研究所を要する。実学を重視するのは1896年の交通大学開校以来の伝統である。例えば歯車を図案化した交渉中の E、S、A の文字はそれぞれ高学。 科学及び管理の頭文字。2002年、指定国立研究大学7校の一つに指定された。また、日本台湾交流協会による台湾の7名門大学の一つに紹介されている。2021年2月に、国立陽明大学と統合し、国立陽明交通大学となる。台湾交通大学幸福キャンパス北大門、国立交通大学の校歌の学府宮やわれ校。 真理の花、青年の飼い方着、報告の映画、後期表挙、よひともちょう、ため世界の光。ため世界の光。宮割れ古武軍林、啓発我、れ、里氏、激励我熱、誠、秀俊住相、み経営司法、ため世界の光。ため世界の光。楽譜は、上海交通大学時代のものを使用。ただし歌詞については、変更がなされている。 バイ臭いと呼ばれる対抗戦が国立聖火大学との間で行われている。テイ都市、長総、孫ウ立国マゴウン、福、ッ励むかなえカタ、フク、コウ、ハゲムり、ナエタケシ、セブリ、サカエ、ヨウブリ、ヤスシ、リエンテツ、チョウチュウハカリゴト、ジンモトジョ ダンミドン、資金体、白、ふみまさ、安藤忠夫、殺死等。ありがとうございます。